結婚のパターンが4つあります。大恋愛、恋愛、見合い、そして許嫁婚っていうのがありますね。大恋愛結婚っていうのは、大恋愛、恋愛結婚と大恋愛の違いを皆さんあんまり認識してないみたいなんですけど、大恋愛っていうのはね、周りの人が全部反対に回ったっていうのを大恋愛と言います。周りの人が認めてくれて恋愛をしたのは単なる恋愛結婚です。で、私たち大恋愛だったんですっていう夫婦がいるから、周りがみんな反対したんですかっつうと、みんなが賛成してくれた大恋愛で、それは大恋愛って言わないの。大恋愛と周りがみんなが反対に回ったってことですよ。大恋愛結婚っていうのがあって、その次に恋愛結婚っていうのがあって、まあ愛情がだんだん薄くなっていくわけですね。で、3番目見合い婚っていうのがあって、4番目許嫁婚っていうのがあって、私の嫁さんのお母さん、私の嫁さんの両親ということですね。この2人はね、結婚式の夜に初めて顔を合わせたらしいですよ。親同士が決めてって、で、よろしくお願いしますって顔を上げたら、ああ、この人がというらしい。親同士が決めた許嫁婚だった。で、50年一緒にいて、一昨年お父さん亡くなりましたけど、お母さん元気ですけどね、ずっと仲良し、50年も続いてやってきてるんですよ。で、面白いことに離婚率が一番高いのが大恋愛、次に離婚率高いのが恋愛結婚、3番目に離婚率が高いのが見合い婚で、一番離婚率が低いのが許嫁婚です。だから人間って面白いでしょう、こういうのって。大好きだって、もうこの人のために命を捧げ、一生を捧げって言ってる人ほど、その人たちほど、別れるんですよ。つまり、その結婚の間に介在するものが愛情であるっていうのが濃ければ濃いほど、愛情が冷めた時に結びつけるものが何にもないってことですね。アローンアルファで結びついてる2人、これはかなり固い結束である、ね。それからボンド、住友 3M っていうのもあるんだけども、中にはちょっとこう、ちょっとノリぐらいでくっついてる2人もいるんですよ。2人をくっつけてるのは何？そんなに強いもんじゃないのよね。ノリか？藤原さんをね、結びつけていたものはね、ノリか。でもよく考えてみると、夫の方も陣内ともノリだったんですよね。 両方ともノリだったんです。くっつき方が少ないんです。オチが分かってない人どのくらいいますかね。藤原紀香、陣内智則。解説するとすごく虚しいものが。ほいでね、その日常現象っていうのは、さっき言ったように登場人物がすごく多くて、それはまあ人間というものなんですけど、その人間の一人一人を見ていくとね、そこの共通項っていうのが、まあだんだん分かってきて、例えば、花粉症の人っていうのをずっと見ていくとね、花粉症の人にはね、共通項がある。花粉症の人は完全主義者が多い。花粉症の人とね、一緒にね、夏の流しそうめんを食べに行くとね、すごく面白い。取り損なったやつをドドドーって取りに行くね。10メートルも15メートルも見送りなさいよ、取り損なったやつは。取り損なったやつを絶対に使うの、絶対に食べなくちゃいけないと思う。で、この流しそうめんはすっごく面白いんだけど、目の前をスギ花粉が飛んでいくでしょ。それ全部吸い込んどかないといけない。見逃すことができないみたいで、花粉症の人はね、完全主義者が。
特に見遅れないタイプの人がすごく多いみたいで、全部吸い込んどかないといけない。でその力を入れて完全主義で生きるのやめなさいってまあ言って、私が言った相手がいるんですね。40歳くらいの男性なんですけど、そしたら彼はいや自分は完全主義者じゃない、でも、親の、まあ、家業を手伝いながらずっと生活をしているので、あまり頑張らないことにしてやってみますつって、まあ、初夏を迎えた、春から初夏を迎えたわけです。それで秋の講演会に彼が出てきてですね、お茶会でねこんなことを言った。いや今年の春から初夏にかけては普段の花粉症の10分の1しか出ませんでしたって、使ったティッシュの箱が10分の1だった、 90% 抑え込むことができてすごく楽な、自分の人生の中でね今まで一番楽な春だったって言うんですよね。症状が 10% ぐらいで力を抜いて生きるとすごく花粉症いいみたいですって言った。でみんながねよかったですねって20人ぐらいの人が拍手をした。で彼は座りかけたところでその拍手を受けて座らないでそのまままたすくと立ち上がってこう言った。来年が楽しみなんです、今度は完全に抑え込んでやろうと思って。それを完全主義っていうのなーとか言って、ね、90% 抑え込めてティッシュも 10% しか10分の1が使わなかったって、なんか一春で一シーズンで200箱を使ったって、そのティッシュの箱200箱が20箱で済んだのでものすごい良かったって、9割抑え込めたって言うんですけど、今度は 100% 抑え込んでやろうと思う。でそれ言われて初めて気がついたみたい、本人はああ完全主義じゃないと思ってたけど完全主義だった分かりましたか。 92% でああこれで随分92点のとこまで来たから随分いいとこまで来たよねって自分で自分褒めてあげられたらねすごく自分楽なんですけど、まだ8点足りないんだって捉える人もいるわけで、これは8点途上の人って言うんです。まあ、今の自分を苦にしてるってことですよね。94点取ってもくよくよしてる人がいるわけですね。96点取ってもまだ黒だ黒だっつって、ね、98点取ったのに悔しいって言ってる人もいるわけですね。99点取ってやっとここまで来たかようこそここへクククク、うん、という人もいるわけですけどね。で92点だったらもう十分にそこまで取ったのだからいいじゃないという考え方を自分にしてあげると自分自身が楽に生きることができる、他人の問題ではなくて自分で自分をこう甘く見てあげるっていうといいんですけどね。自分に自分すごく厳しい人がいるんですけど、でそういうふうにあまりにも完全主義で自分に厳しい人っていうのはなぜか体が反応して花粉症になりやすいみたいです。だから今日6月の段階でこれを聞いた人は来年の2月3月4月がすごく楽しみでしょ、ね、一シーズンにティッシュの箱を200箱というのを何箱で済ますことができるか、面白いですよね。一応使う箱の数を毎年こう記録しといていただくとですね、ちょっとシンガーソングライターになれるかもしれませんね。山崎箱って言うんですけどね、だいぶ古いですねこの名前は今時20代30代の人知らないでしょ山崎箱って。もうあの人50代後半ぐらいになるの、60ぐらいになりますかね。そんなことはどうでもよいんです。これでね、お金の神様を味方につける方法っても宇宙の中に存在してるみたいなんですね。でトイレ掃除、自分の使ったトイレをとことんきれいにしておくと、それを毎日続けているとなんかお金の神様が味方をしてくれるみたいなんです。でこの事実はとってもおっかねえんです。わかりました金、ね、
そこで皆さん、まあねって答えないと、もう一回言わせてあげますね。分かりましたかね。ありがとうございます。お約束ありがとうございます。で、最近今年になってからちょっとトイレ掃除のことについてもちょっと面白いことが分かってきて、分かってきてて、自分の体でやってんですけども、こうずっと3年ぐらい前から手のひらで全部こう、全然道具使わないで紙も使わないでこうやってた、綺麗に、ごめんねごめんね今急に音がしたのはね、これだけ倒れたからなんですよ。事件は現場で起きてるんですよ。会議室で起きてるんじゃないんですよ。すいませんね、ネタが古くて。それでこう、こう手のひらで全部きれいにしてたんですけどね、今年の頭ぐらいからね、こう裏、こうを使うようになって、なんかこういうふうにこうやると結構なんか楽しい感じになってきて、自然にこうの側を使うようになる。だいたいその人間の指とか手っていうのはこっち側、手のひらの側は使うけど、裏を使ってるって何も使ってないでしょ。でなんかね、指のね裏側ね、こうの側を使うとなんか楽しいよっていうあるひらめきがあって、だってこっち側がしか使ってないじゃないですかね。なんか食べるときに、おにぎり食べるときにこういうふうにこう裏側使えないですもんね、こうやってね。でもこの裏側を使おうとすると口がどうしてこういうふうになるんだ、ホタルよ。あ、今のは田中邦衛になっちゃったんだ初めて来た人、帰りたい人帰っていいですよこんなに内容のない講演会だとは思わなかったって、うん、納得納得、私も共感しますね、その意見には。はい、内容はないよ。ほいでね、この指の裏側って使わないでしょ。でこれなんとなくこう使ってるとね、なんとなく楽しいっていう気分になって、こういうふうにこうずっと落としてたんだけど、こちらも2秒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 っていうふうに、なんかねこういうふうにやるようになった。そしたらなぜか2秒2秒ではなくて1秒1秒にだんだんなってきて、へっほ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 で、これでその汚れをへっほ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 って落としてくると、結構楽しいのが分かったんですよ。自分の体が楽しくなったのでそれをやるようになったんですけど、これ何回かやってるうちにね、体全体がね、あの共鳴共振するようになってね、腰まで動くようになったの。へっほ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 、はい、覚えて帰りますよ。はい、せーの、へっほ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 。皆さんありがとうございます。温かい会場でありがとうございます。いきなり8割の人がやるとは思わなかった。だいたいどこの会場でも 3,4 割しかやんなくて、で少数派でちょっと恥ずかしい思いをしてたんですけど、今この会場はいきなり8割いきましたから、はい、じゃあせっかくだから自分の中に定着して覚えて帰りましょうね。じゃあ9割の人を目指しますよ。はい、せーの、へっほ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 。あのね、ちょっとまだね物足りない部分がある。何が物足りないかというと、腰の動きがついてきてない。手の動きはとってもよく皆さん9割の人ができてるんですけど、腰の動きがついてきません。はい、隣の人お互いに目で牽制球を、あなたも腰の動きついた方がいいわよ。はい、お互いに隣の人を見ながら、せーの、へっほへっほへっほへっ ほ。この会場はいい、すごく。こんなにみんながすぐやるとは思わなかった。自分で提案しているんだけど、バカバカしいと思ってるわけですよ。
まさか9割の人がちゃんと腰の動きまでつって、うん、楽しいこの会場は、はい、いいですね。あんまり物を考えてないんですね。町田の人は何にも考えてないんだ。いい、この町はこれから発展する町だ。聞こえてなかった？これからこの町は発展する町だ。でもこの辺の人町田の人じゃないもんね。村の人、町田じゃなくて村だとか、これでね、世の中にね、リウマチ心血で20年30年痛い痛いって言ってる人もいるんですよ。でもちろんその普通の病院へ行って治療してもらっても全然痛みが取れないという人もいる。でそういう人は100人の会場の中に1人ぐらい、だいたい100分の1ぐらいおられて、200人の会場だと2人ぐらいいるんですね。でこう私喋りながらね、こうやって皆さんの顔を見ていて、あの冗談言いながらこう見てるんですけど、一回も笑わない人っていうのがいるんですよ。でその100人に1人ぐらい笑わない人がその人なんですね。でその200人だと2人ぐらいの笑わなかった人が来るんですよ、終わってから。でリウマチで20年ずっと苦しんでるんだけど、どうやったら痛み取れますかね、うん、それはそれとして全然笑いませんでしたねって、言いたいから笑えないんだよ、笑わないと痛いみたいですけどね、言いたいから笑えないんだよ、笑わないと痛いみたいですけどね、言いたいから笑えないんだよ。気持ちは分かりますけど、どうして田中邦衛になるんですか。だんだんと顔が田中邦衛になって、痛いから笑えないんだよ。いいですよ別に皆さん真似しなくて。そんなで痛いから笑えないんだよって言ってる人が痛いんですね。でどうもね、笑わないと痛いみたいでね、笑わない人ほど痛みが全然なくなっていかないみたいです。だからその西洋医学の問題でも東洋医学の問題でもそうなんですけど、笑わないっていう日常生活を送ってる人に痛みが来るんですね。である大阪の人がね、たまたま20年間ずっと痛みは取れない、どうしたらいいか、だから全然笑わなかったので、もう笑うことが一つですね。もう一つは大阪空港行って札幌へ飛ぶとか鹿児島へ飛ぶとかちょっと考えてみてくださいって言った。何ですかそれは。痛みから遠ざかるんですよ。そうですかとか言いながら、その人は不機嫌なこと書いていたの。50代後半の男性ですね。もちろん言った本にも忘れてるし、そんな冗談を真に受ける人がいるとは思わない。なんと3ヶ月後に同じ講演会、同じ主催者のところに来たじゃないですか。その人がこの前そういうふうに言われたもんなんですけど覚えてますかね、はあ、言った覚えはありますけど、あなたでしたか、伊丹空港からね飛行機に乗ってみましたよ。それは何かのついでにってことですか。いえ、わざわざです。青函さんがそう言ったから、わざわざそのために用事もないのに飛行機乗りに来ました。ちょっと胸が痛みますよね。私冗談半分に言ったのを真に受けて、この人は大阪の人なんだそうですけど、本当に伊丹空港行って伊丹から遠ざかったんだって。本当にやる人がいるんですよ、世の中に。もう下手に冗談言えない。